The history of the Japanese sword dates back to the 6th century. In the beginning, swords were made simply as weapons. Later, they became symbols of nobility, wealth, and power. As time passed, they became more refined in both usefulness and beauty. Folding and hammering of iron is most important in sword making. Fire is fueled by a special type of pine charcoal. The temperature of the fire is determined by the volume of the charcoal and pumped in air. Shaped to a short strip formed by two superimposed pieces of different grades of steel. The billet thus formed is folded onto itself, again furnaced, and then hammered out to its original length. This process is repeated dozens of times while the temperature of the material is about 800 degrees centigrade. By doing so, slag is removed. The material is now pure steel. Therefore, the resulting bar has a comparatively soft metal core enclosed in and covered by hard steel. The Japanese sword is thus very flexible, yet not likely to snap from a hard blow. During the process, about 10 to 60 kilograms of pine charcoal is consumed. Clay is then drawn on the blade close to the edge using straight and irregular strips of copper. These will form waves of beautiful lines on the blade after tempering. Thank you.
Pine charcoal is used again for the tempering process. They are cut into even sizes and laid out carefully in the furnace so that the temperature of the fire is even throughout. Straw is placed on top of the charcoal for the purpose of adjusting the temperature and the volume of carbon. Cooling, the temperature of the water is about 2 to 3 degrees centigrade. This process is the most critical and important operation of all, as it determines the quality of the blade. Which composes the blade is obtained from magnetic ore and sand. Tatara, or the technique of producing steel from these materials, dates back to about 500 AD in Japan. The name Tatara is derived from the Tatara tribe, which crossed over to the western part of Japan from the Chinese continent many years ago. It was this tribe which first introduced the technique of producing steel. In recent years, this Tatara technique has all but disappeared due to the lack of young apprentices. After 7.5 hours, the furnace is broken down and the iron ore is obtained. After the blade is tempered, it is then polished. Inscribed on the tang of a blade. It certifies the quality of the sword and the work of the swordsmith. Polishing also plays an important role in giving a final artistic touch to the blade. The whole process might entail a labor of some 10 days. In polishing,
It is very important that the person who sharpens the sword lean his body forward and put the center of gravity of his body at a point where the blade and the polishing stone touch. If he fails to maintain this position, he might instantly cut off his fingers. It is a time of intense concentration. About 9 grades of polishing stones are used in this process. First, the tip is sharpened. Then, the flat surface and the top ridge are polished. Final polishing is to bring out the sheen of the steel. The top ridge is difficult to polish. Thus, for this purpose, a layer of polishing stone is cut into pieces and used.
or the metal collar around the blade just below the guard assures a tight fit between the scabbard and the blade. The habaki is usually made of copper, loosely overlaid with gold and silver. The surface is either plainly polished or engraved with fine lines. The most important function of habaki is that of transmitting the stress of a blow through the guard to the hilt itself, instead of directly onto the comparatively weak retaining peg of bamboo or horn. Saya, or the scabbard, is made in two halves, usually of honoki wood. The honoki tree grows in the cold mountainous region of central Japan. Only the core of the wood is used after being dried naturally for 1 to 30 years, depending on the quality. Only high-quality rice glue is used to join the two halves. After being glued, the scabbard is again dried naturally for more than 12 hours. Planing by hand, it is carefully polished with leaves called tokusa and muku. Skamaki, or hilt wrapping. The bare wood is normally covered with a single piece of white shark skin. On top of this is wrapped a single length of strong, flat silk braid. The silk braid is given double twists at regular intervals. Finally, the braid is fastened on one side of the hilt by a neat flat knot. Thank you.
Tsuba, or guard, is the most important of the fittings. It is generally in the form of a flat disc. A pattern, to be cut out later, is drawn on the disc. The design here comes from the family crest of a lord of the Edo period. It was originally designed some 360 years ago by a guard designer named Matahichi Hayashi. Now it is revived by this guard designer. Zogon, or flat inlay of gold, silver, and other colored metals. Guard makers say if the quality of the iron is good, the inlay of gold will never fall out. They believe that gold is dead, but iron is alive. It takes a guard maker about a year and a half to produce one guard. Some swordsmiths lead a religious life. This guard maker is one of them. Almost every process in the making of a guard is undertaken with religious ceremony. It reflects the principles of Zen Buddhism. In traditional Japanese art, nature, in the form of fire, birds, wind, and moon, is an indispensable and underlying theme. Small knife inserted and carried in one side of the scabbard. These knives measure about 7.5 centimeters long and a little over 1.5 centimeters wide. Generally, kozuka are oblong in shape. The commonest variation is the rounding off of the handle. However, the entire outline may be fancifully shaped within the limits of the prescribed oblong. Thank you.
traditional and decorative sword mounts are inseparable from the beauty and refinement of swords. Nishu Hon-ami is the most well-known sword appraiser in Japan. Originally, he was an expert sword polisher. He tells of the traditional order of inspection and of swords themselves. Japanese swords are both weapons and art objects. In dealing with blades, there are rules which one must always observe. First, hold the sword in your left hand and draw it out about 4 to 5 centimeters with your right hand. Then, carefully draw the whole blade out and leave the empty scabbard at your side. Point the blade upwards and carefully observe the shape from top to bottom and vice versa. Next, hold the blade in the middle with a soft cloth and examine the tempered edge and pattern. He goes on to talk about the soul of swords. In battle, when a samurai pulls out his sword, he is at once confronted with a matter of life and death. To him, his sword is iron, but alive with the energy of life, and it is this energy which gives him the strength to struggle for life. The samurai's sword is his most precious possession and represents the living soul of the warrior. This art form, combining the ice-cold purity and self-restraint of metal with the energy and fury of fire, must be preserved by young people and passed on to the next generation. Elements of earth, metal, fire, water, and wood, and the skill of the swordsmith are all integral parts in the making of swords. The Japanese sword. In it can be seen the body and soul of the ancient Japanese people.
美術品の中でもひときわ特異な存在として生き続けてきました。その魅力は鉄という金属の持つさまざまな表情を最大限に引き出した地金、刃文の美しさにあります。鉄は錆びやすく腐食しやすい。一見軟弱で武骨なこの金属を鍛え磨くことによって金銀にも勝る尊く美しいものにする。それが日本刀を作るということだ。日本刀が技術的にも作品としても最高のレベルに達したのは鎌倉時代だと私は考えている。鎌倉期のことに備前の刀工たちの生み出した刀を私は一つの藩として作刀に励んできた。鎌倉を攻める、これが私の一貫した目標だった。そして半世紀以上が過ぎた。北陸の古都金沢、加賀百万石の城下町として栄えたこの町で刀剣作家住谷正峰さんは刀と出会い、その魅力の虜になりました。金沢というところはご存知のようにもう串団の司令部があって、そして軍隊がまあいわゆる息づいていたというか、だから過去にはやはり一つの城下町としてやはり刀を 愛する愛刀家と称する人たちがいまして、そういうやっぱり会っていうかなんかを作ってましたもんですからね、時たまデパートあたりでよく刀の展覧会とかそういうようなものをやってましたんでね、まあ、その話を帰ってきてからうちでしましたところ、まあ、うちにもあるということをおばあさんがちょっと口走ったということで、まあそれがそのどこにあるかっていうようなことでね、まあ、蔵の中へそのにあるということで、まあともう夜中に電池通してもう見に行ったというか、裸ろうそくでやったのか私もあんまり記憶がないんですけどね、まあそういうことで、まあ、刀っていうものの初めてのまあ実際手に取った出会いだと思います。さまざまな伝統工芸が息づき代々受け継がれていく町金沢。しかし住谷さんは刀と無縁の家に生まれ、独立独歩で刀剣作家としての道を切り開いたのです。金沢の西、白山の麓に広がる松任市。歴史を感じさせる古い町並みの一角に立つ刀剣作家住谷正峰さんの工房三流亭。刀作りに最も適した季節は冬と言われますが、北陸の遅い春を間近に控えて三流亭の炉の火は絶えることがありません。半世紀以上も刀を作り続けてきた住谷さんに刀剣作家としての条件を聞いてみました。だまあ大体小学校あたりではもう手です。 絵とかね、それから工作とか、これはもうどっちかというとダントツにうまくやったはずですよ、はい、だけどそういうもんで生活しようとは思わないね。そこまでもうまくないと思ってたから
住谷さんは大正10年松任市で醤油の醸造販売を営む父智吉、母美沙夫の長男として生まれました。幼い頃から手先が器用で図画工作が得意だった住谷さんは進学校金沢一中に入学。しかし中学では山岳部に籍を置き、学業そっちのけで遊びほうける毎日。落第すれすれで卒業し、叔父の援助で京都立命館大学理工学部に入学。ここで住谷さんは日本刀と再会しました。それは日本刀鍛錬研究所と名付けられた学内サークルでした。ここで指導に当たった刀匠桜井正幸との出会いが住谷さんの一生を決定づけたのです。非常に全国でも正しそうっていうああいう珍しい学校の敷地内に日本刀鍛錬所というものがあったということはもうどれぐらい大きなやっぱり運というより仕方ないですね。特に立命館というとこを私が選んでいったわけでもないんだし、新築ならまあなんとか受けりゃ上がれるだろうみたいなとこなんですよね。戦時色強まる中、住谷さんは立命館卒業後も日本刀鍛錬研究所に残り作刀一筋に向かいました。日本刀の素材としては普通玉鋼と呼ばれる砂鉄から製鉄した純度の高い鉄が使われますが、住谷さんはあえて炭素量の多い銑鉄を使います。鎌倉の古刀の味わいを再現するためです。砕いた松積みを燃料に銑鉄を加熱し、次第に大きな塊にしていきます。水で冷やし、さらに熱して叩き、わら灰で表面の酸化を防ぎながら炭素の含有量を減らしていきます。これらの工程を住谷さんはほとんど一人でこなしていきます。昭和17年、京都で1年半ほど作刀の基礎を学んだ住谷さんは兄弟子の誘いで尾道に移り、そこで終戦を迎えました。もう私たちはもう戦争終わった頃はもう諦めてましたからね。だけど初めては刀ができるようになったのがあれ30年と29年ですねからですね、やっぱ10年ぐらいは作れなかったという。そう、10年ぐらいは完全に作れなかったですね。それからもっとも仕事場も作ってなかったしね。これはまあ作っていけなかったわけですけど、まあ寂しさというのはあったから、まあいろいろこうそれなりにちょっと篆刻を習ってみたり、なんかいろいろ当時だからキセル作ってみたり、何でもとにかく時間が余って仕方ないですね。それで美大入ろうと思って願書まで取り寄せたんですけどね。まあまあこれもまあ今更これはやってもしょうがねえだろうってみんなに言われてやめましたけどね。だからやっぱりああいうことをとにかく変えたり作ったりってことは好きだったんですね。だから
まあ両親がうちの商売やっていたもんで、私は朝起きても今日は何をして遊ぼうかななんていうな時代がまあそれ結構続いたんですよ、そのあたりね。じゃあ意外とその悲壮感っていうよりはどうなんですか、その先生にとっては。悲壮感はなかったけど、刀を作ってみるとか見るとかってああいうこと、そういうことをちょっとあんまり考えてなかったんでね、作れるようになった時にちょっとびっくりしましたね。刀剣作家としてすでに賞を受け認められていただけに、戦後初めての作品展の出品には自信がありましたが入選止まり。その時の特徴は古い名刀の写しでした。以来古刀の魅力に開眼した住谷さんは理想を鎌倉時代の刀と定め、その再現に向かって歩み続けてきたのです。そして昭和38年、鎌倉時代の名刀の写し日光助真写しで特賞を受賞。住谷さんはまた長い太刀だけでなく短刀などの商品も数多く手掛けてきました。刀子といわれる奈良時代から平安朝初期にかけて宮廷で用いられた公家の装身具もその一つ。刃の長さ9センチほどの刀子ですが、姿と刃文素材とも最高のものを求める住谷さんの姿勢に変わりはありません。刀身への金の象眼、象牙の鞘の染色彫り物も全て住谷さんの手によるものです。戦後刀を作ることを禁止されていた時に覚えた篆刻の技術が見事に生かされているのです。広くっていうか、そういったことをいろいろやるってことは、自分のさ本当の作品、本職の作品でもやはり何かこう違ってくるっていうか、やはり少なくとも人が見て喜んでくれるっていうものはやっぱりいろんな共通性があるんですね。まあ、それをまあ私たちは満たすのも一つの大きな作者としての意味がありますから、そういった面であえて一つのことにこだわらないでも、とにかくやれることは何でもやってみて、それなりのものをこう自分の本職のとこへもう持っていきたいというようなことである。これは一つのある程度まあへりくつかもしれないし、からまあ私自身の生き方としたらそれがいいんじゃないかとは思っているんです。だからみんなに共通するというような問題でもないんですけどね。私の人生が作刀一筋に向かおうとした時、最も驚いたのは言うまでもなく郷里の両親だった。醤油屋の後を継がせて楽隠居といった思いでいた父母は、何ちゅうことをやってくれるのだと怒り翻意を促したが、私の決心は変わらなかった。父と母は亡くなるまで私の仕事を道楽だとみなし、その後も兄弟や親戚は言うに及ばず、近所の人にも手を回して説得を試みたものである。昭和42年、住谷家は醤油店を辞め、正峰さんの刀作りが家業となりました。焼き入れを終え、ある程度まで仕上げられた刀身は研ぎ師に渡され、最終的な研ぎを施されて完成します。住谷さんの金作太刀一振りも群馬県の研ぎ師おこのぎさんの手で仕上げられました。まあ、今回初めて研がせていただいたんですけれども、まず姿が非常にいいってことですよね。それで、まず、まあ、研ぎ
市からしますと、やっぱり砥石のあたりって言いますか、まあ、戸あたりが重要なんですけれども、まず地金がかなりこう戸あたりよく効くような感じがします。刃文に関しても非常に華やかな刃文を焼きますので、まあ、その研いでる段階でもこう非常に映えるというような感じがします。見事に研ぎ上がった長寿乱れの刃文、匂い出来といわれる春霞のように美しいぼかしが浮かび出ました。住谷さんが長年目指していた鎌倉時代の名刀がここに再現されたのです。その刃文を決定するのは焼き入れ前に行われる焼き刃土といわれる特殊な土を塗る工程。この土の置き方が問題である。私は刃文というのは音楽と同じでリズムがないといけないと思う。私が好んで手掛ける長寿乱れの刃文の場合も大中小の波形が自然なリズム感を伴って目に心地よく入ってこないといけない。茶席の席入りの合図に打つドラの音は大小大小中中大というふうに鳴らすそうだが、私はこのドラの音のリズム感を頭に入れながら土置きをしている。刃文は刀身というキャンバスに描かれた絵なのだ。土置きされた刀身を真っ赤に熱し、狙いすまして一気に水中に突っ込む焼き入れの一瞬、この瞬間刃文が形作られます。 0.2 秒の真剣勝負です。急いで荒研ぎされ、狙い通りの刃文ができたかを確かめます。うん、まあやっぱり難しいっていうかね、平成公を目にさらされるもんじゃないからそうなんですね。ただ絵でもね、ああいうふうなもんでもね、誰が見たってね、みんなね、これは今やったら下手とかね、なんやから能書き言うけどね、それはしょっちゅうだよ、もうちょっと見てるから言えるんで、何も見ていなかったら言うもあれもないんだけどね、あれ、うん、ただそれだけちょっと人に見てもらう機会が少ないですからね。だから分けて一番刀の欠点はね、あのそれをとあの手に持ってみないと本当の面白さがわからないってこと。面白さというか美しさがね。ただガラス越しにこうして見とってもね、よく見たものならある程度わかるんですけどね、そうでないものがそこの面白さが分かってくる。あの一つの電気の一つの光でこうして見なきゃ、昔はろうそく通してその光で見ないと見えないというようなものがあるわけですから、ね、そこら辺がちょっと厄介なんですね。焼き入れの一瞬に現れる三角形の影、水影、これを表現できる刀匠は1100年に及ぶ日本刀の歴史の中でも十種に満たないと言われています。鎌倉時代の刀匠たちが生み出し途絶えていた刃文を住谷さんは現代によみがえらせたのです。そして銑鉄を鍛錬することで生まれる地金の美しさは他に類を見ません。
宗に代表されるような鎌倉南北朝あたりまでのね、あの作品っていうものはそういうものを作っていなかった、使っていなかったことも確かなんですね。これはあのやっぱり科学者がはっきりそれを言い切っていますから、昔はもうその鎌倉期あたりか南北朝まではもう先哲しかなかったんだという言い方をしてるんですね。だけどそれをどうして刀まで持っていくかというところがちょっとわからんかったんですし、それからもう一つは持って行っても今度はあのいわゆる琴のようなあのまあ絵のあの破断がね面白くこう出るというところもいかなかった。まあそれはまあなんとか二つとも解決したわけですよね。私の家には後継者がいない。子供が二人とも女だったこともあるが、男の孫たちも刀鍛冶を目指す気はなさそうである。それはそれで仕方のないことだと思っている。この道は必ずしも身内のものでなくてもいずれ誰かに継がれていくものだと私は確信している。たとえ途切れたとしても、いつの日かそれが大切な道ならば必ず誰かが現れて見つけ出してくれるだろう。私は伝統の絶えることにも楽観的だし、伝統の復活にも楽観的である。あ、小田さんの時にここが虎なんだよ。これでやってね、手巻くすぎなんかね、すげえな。師匠からあのこうしてやるんだって言って師匠のもとで何年間修行してくればある程度また分かってるみんなんだけど、私の師匠に本当に言ったのは1年半ですからね。1年半でもうそれからあとはもう本当のやっぱりまあ都市空間って言いますか、あのそれからの出発ですからね。だからちょうど3年間っていうのはそれがまあ師匠についてやった方が良かったかやらん方が良かったかということだと、あれね、やっぱりあんまり伝統なんて言っておる方はね、そういったものにこだわってその宣伝ばっかりに終始しているから本当の勉強がまあ分からなくなるっていうかね。やっぱりこういうふうなものはね、今までまだその近くはもう誰もやったものがいないって、まあ例えば近くっていうよりもむしろまああの言葉機から誰もやったものがいていて、こんなものはねどっか違ったやり方があるんだからね、むしろあの私のようなしがらみのないものの方がやりやすいんじゃないかと。これ下手なね、あの親父がなどんなことやっとった、じいさんどんなことやっとったで、そんなのをね伝統をこう重ねして宣伝に使いたいようなそういう人たちだったらおそらくできなかったろう。だからそれはまあ一つの大変な仕事だと言われるし、まあ実はそうだと思いますけどね。だからそのそれはそういうふうな苦しい仕事としてだったら私はまあや思っていないんですよね。まあそれが楽しみでやっていたということしか考えないわけですが、もう半世紀もかかったんだ、もう大変な仕事だったというそういうふうな感じは何もないんです、本当にもう喜んでもやっていたという感じですから、金沢という古い伝統を持つ町に生まれたからこそ刀と出会い、しかし伝統にとらわれることなく自由な発想で刀を作り続けてきた住谷さん。半世紀かけて鎌倉期の孤島の作域にまで達した今、次なる目標は独自の刃文、地金を作り出すことなのです。そうですね、あれその戦争というものがもしなかったとしたらそこまで行ったかどうかということは問題ですね、全部私がね、刀を作るように歯車が噛み合っていったんですね。
昭和62年5月21日、一人の剣士が豪壮な日本刀を手に道場に立つ。彼がこれから挑むのは、戦国武将がいただき幾多の戦場を駆け巡ったであろう堅牢無比な兜である。彼はこれを切ろうとしているのだ。この一振りをこの日のために打ち上げたのは、現代刀匠として数々の名作を発表してきた吉原義人さん。果たして現代の日本刀は戦国の兜を見事切り割れるだろうか。東京にある吉原さんの自宅、その庭の一角に火事場がある。吉原義人さんは今年44歳、代々鍛冶職を継ぐ家に生まれ、祖父の国家さんのもとで修行を積んだ。刀匠としてのキャリアはすでに20年を超える。その吉原さんにとっても戦国時代、実際に戦場で使われた兜を切るための刀を作るのは初めてである。一体日本刀にはどれほどの切れ味があるのか、まずは身近にあるものを相手に試してご覧に入れよう。兜割りは八試しとも言われ、記録によれば明治19年幕末の剣豪榊原健吉が信玄や家康もかぶったという明珍の兜に胴たぬきという恐ろしく頑丈な刀で挑み、三寸五分切り込むことに成功した。以来誰もこれを試し成功した者はいないとされている。まさに100年ぶりの挑戦である昭和の兜割り。吉原さんはどんな気持ちでその刀作りに挑もうというのだろうか。日本刀ってのはもともと武器で、長いこと主力の武器にはなっていませんけども、最初生まれた時はね、武器だったんですよ。ですからね、その日本刀の美しさっていうのはその機能美なんですね。要するに、日本刀を使う上でいろんな面で昇華された美しさが今その鉄の芸術品と言われているようなものにつながっているわけですね。切れるのが本当の日本刀で、切れるから美しいので、そういう意味からね、ここ100年やっていない兜割りっていうのに一つ挑戦してみようじゃないかと、そんな感じで今回の仕事を始めたわけですけどね。鉄を鍛える、これが日本刀作りの基本である。日本刀の素材は砂鉄を低温で処理して作る和鋼、中でも玉鋼と呼ばれる極上の和鋼が使用される。和鋼はいくつものプロセスを経て日本刀に必要な硬さと粘り強さを与えられていくが、そのプロセスは文字通り鉄と火と人間の汗みどろの戦いである。日本刀では鉄を鍛えるのに
折り返し鍛錬という独特の鍛え方をする。加熱した鉄を打ち伸ばし折り返し、さらに叩いて密着させる。これを幾度も繰り返すのである。ではこの折り返し鍛錬によって鉄の内部はどうなるのか。鉄の代わりに粘土を使って実験してみよう。鉄を細かく砕いて積み重ねる。これを鍛錬に練り合わせ、切れ目を入れて折り返し、さらに叩く。これを幾度も繰り返すと鉄の断片は隙間なく混ざり合い、いくつもの層を形成する。鉄は一個ずつが生きたまま組み合わされ、無数の層となるのである。和鋼の場合はこうして鍛錬すると極めて強い粘りが出る。しかしコークスを燃料として作られる溶鉄はもろくて日本刀には向かないという。これは和鋼を鍛えて作られた日本刀。こちらは溶鉄をただ打ち伸ばしただけの刃物。切れ味にどれほどの差が出るかご覧に入れよう。まずは折り返し鍛錬をしていない溶鉄で作った刃物から。刃物はもろくも変形し刃こぼれしてしまった。次に和鋼を使い、よく折り返し鍛錬された日本刀ではどうなるか。パイプは見事に切断された。しかも刃には傷一つない。鍛錬された鉄は普通2種類以上が組み合わされて刀身を形作る。衝撃を受けても曲がらない頑丈な革金と、衝撃を吸収して折れにくくする性質を持った芯金が組み合わされて日本刀はできているのである。刀は鉄の芸術である。吉原さんのこうした信念はこの春出版された海外向けの作刀技術紹介の著作にも表れている。アメリカに住む吉原さんの弟子の一人レオン・カップさんとの共同出版である。吉原さんの刀作りの精神が海を越えて伝わる。素延べとは加熱しながら鉄をまっすぐに打ち伸ばしていくことである。焼けた鉄の塊が吉原さんによってまるで生き物のように自在に操られ、その姿を変える。日本刀はいかに優美であっても戦闘に役立たなければ日本刀ではない。事実、古来から伝わる名刀にはいずれもその時代の戦闘様式が如実に反映されている。例えば鎌倉時代の名刀備前の一文字、この時代の戦闘形態は一騎打ちの馬上戦である。戦闘に使いやすいように反りは深い。室町になると戦闘は騎馬から勝ちとなり、抜刀のスピードが要求されるようになる。この備前助定はそれにふさわしく、長さは2尺前後と短く、先の反りが深い。江戸は太平の世である。剣道は盛んでももう大規模な合戦はない。虎徹に見るように両手で握って使いやすく、反りは浅く、突きに有利な竹刀風となる。幕末になると再び世の中は騒がしくなってくる。この佐野幸秀のように切っ先大きく長大な姿のものが登場してくるのである。鍛冶場は
吉原さんの戦場である。黙々と作業に打ち込む姿にはどこか近寄りがたい厳しさがある。兜を切り割れる、どんな現代刀が生まれてくるのだろうか。5月の爽やかな風が庭を吹き抜ける。兜割りの刀作りが始まってから10日目、吉原さんは初めて鍛冶場の外で仕事をする。刀身に塗られる土は焼き刃土と言われるが、その材料と調合法は今でも多くの刀匠にあっては秘伝とされている。この土の置き方により刃文と焼き刃の差異が決定される。強く、しかも華やかな刀で兜に挑みたい。この細かい土の一つ一つが吉原さんの呼吸となって焼き入れされる。では彼が生み出す華やかな刃文をお目にかけよう。白く光る部分は強く焼かれた硬い刃、黒い部分は適度な柔らかさの残された地肌。その両者の接点が織りなす鮮やかな曲線が刃文である。丁字乱れ、この刃文は丁字の花を思わせるところからそう呼ばれている。刃文は山が高いほど華やかであり、その強度の微妙な差が刀の切れ味をさえ渡らせる。いよいよ刀作りも大詰め、焼き入れに入る。宿命づけられたこの一振りに、刀作りにかける吉原さんの熱い思いと高い技術が塗り込められている。数日後、吉原さんの家に数人の男たちが集まってきた。それぞれが腕に覚えのあるプロフェッショナルたち。その誰もが吉原さんの刀が完成するこの日を首を長くして待っていたのである。できました。長寿ですか。そうですよ。長寿で大長寿ですね。これね、佐々木さんね、今回の兜割りで切り手を務める川端さん、現代日本有数の剣士である。あまりここが張ってる方がいいな。
さすがに重さが残ってた方が ね、うん、切り込む時に力が入る、先がちょっと重いくらいのがいい。できたらもう少し6分近い反りが欲しいけど、ちょっとね、まだ反りは焼き入れたまんまですからね、うん、これからまだつきますからね。研ぎ一筋15年という佐々木さんが早速刃付けに入る。刀を生かすのも殺すのもこの研ぎにかかっている。ここら辺で切るのかな。そうね、普段ここだけど、やっぱり先に重みかけるために少しあれでしょ、この辺でやってみようと思うんだけどね。試し切り用の刀は完全には研ぎ上げず、荒研ぎの状態にしておく。この状態の方が切れ味に鋭さが出るのである。普段は華やかな鞘を作り出す高山さんが、試し切りに最も使いやすいよう切り塚を作る。まだまだ入ってると振動が逃げないから、紐をかかっていいんじゃないかって言うんですね。宮島さんはここに金をこう巻いてください、割れないよね、うん。白金氏の宮島さんは切り塚が割れないように攻め金をはめる。兜に切り込むための刀作りに参加するのは彼らにとってももちろん初めての経験である。鉄目釘を差し込み、完成された刀が初めて川端さんに渡された。うん、これならいい、これならなんとかできると思うけども、一生懸命やっています。どうもありがとう。ねえ、これならいいね。手持ちが良さそうですね、うん、でも大丈夫、必ず成功する。どうもありがとう。吉原さんに強い確信が生まれた、うん。この先は切り手の技量にかかっている。川端さんは竹を使って刀の切れ味を試してみることにした。竹を固定せずに一撃で切る、はい、恐ろしいほどの切れ味であり切り手の技量だ。だが仕留めるべき相手は兜である。兜は単に硬い鉄でできているだけではなく、容易に刃が食い込めないような形に作られている。しかも衝撃を受けてもショックを吸収してしまう絶妙な構造をしているのである。兜を切る、それがどれほど難しいことか。試みにオートバイのガソリンタンクに切り込んでみると、刀は弾き返されてしまった。本当に兜は切れるのだろうか。明珍南蛮鉄無無なりの兜というとね、それは現物見たらね、これはとってもダメだと思うような代物ですけどね。それはまあ普通の人間じゃね、普通の刀を使って、それで普通のまあ腕前の人でですね、やればまず失敗するんじゃないですかね。だがここまで来ればもう失敗は許されない。迫り来る兜割りに備えて川端さんは気力を充実させる。
切り返し行くぞ。はい。川端さんの気合はまさに頂点に達している。これが吉原さんが兜割りのために打ち上げた刀である。荒研ぎされた焼き場の丁字乱れに刀の凄みと威厳が感じられる。だがこの兜とで戦国の動乱を生き抜いてきた屈強な兜である。もちろん使われている鉄は厳しく鍛錬されている。戦国兜と現代刀の一騎打ち、果たしてどちらに軍配が上がるのか。ついに勝負の時が来た。一切が奇妙なほどの静けさの中で進行する。吉原さんは映える心を抑えて兜に近づく。吉原さんの刀に軍配が上がった。兜のてっぺんに切り込みは約4寸。あ、どうもどうも。おめでとう。ありがとうございました。これほら、カブトの跡。うん、あ、本当だ。ああ、こんだけ入ってるの。形がね、スーッと入ってる。刀にくっきりと切り込んだ跡がついて、驚いたこと、刃こぼれ一つしていなかった。でまあ良かったですね。良かったですね。自分でほっとしましたよ。兜割り、それは最も強い日本刀を求めて戦国武将たちが生み出したロマンである。今そのロマンが現代によみがえったので。